デュードマックス振って選んでパワーアップラベラベはい、さらに振ってケンケンケンク強いフルフルラビットタンクバトル集めたフルボトルで攻撃入らない取れない裏もないイエーイツインブレーカーも厚みがないこんにちは、アズブンジャーです。今日はラクラクモデラーフォースで遊びます。こちらは仮面ライダービルドの食玩のなりきりキットで1個300円で全部で4種類です。ちなみにここには3つしかないですけど、4個目はビルドドライバーです。もう持ってるのでさすがに買いませんでした。アソートの方は自分が見たやつだとビルドドライバーが1個でツインブレーカーが2個でハザードトリガーが3個でフルボトルバスターが4個です。いつも武器はどっちかっていうと余りがちなので、まあ、こっちが4個でこっちが3個の方が良かったんじゃないかなという気もしますけどね。とにかく横はラインナップです。箱の上はこんな風になってます。それでは1番のフルボトルバスターから見ていきます。箱の裏はこんな感じです。出しました。意外とちっちゃいです。だからこれ何センチとか書いてなかったんですね。説明書はこんな感じです。全部で6パーツです。まず本体にグリップを取り付けて、これですね、これをつけてカバーですね。そしたらブレードの部分ですね、こっちからここのとこ合わせてくっつけて、あとはこれですね、こっちかな、あ、こうですね、これをつけたら完成です。シールは全部で6枚です。貼りました。これがバスターキャノンモードで、グリップをこっちに持っていくとバスターブレードモードなんですよね。でですね、残念ながらご覧の通りフルボトルは固定です。タンク、タカ、電車、オクトパスです。すごい組み合わせですね。しかも裏これですからね。マスブンジャーもびっくりの張りごてというか、まあ人のこと言えないですけどね。いやー、下がガシャポンなんですけど、まあ、ガシャポンも大体同じぐらいですね。ちなみに反対側はこうなってます。ガシャポンの方は張りごてでもなければ、フルボトルもちゃんと装填できますからね。しかもこれで200円ですからね。ガシャポンの勝ちですね。ちょっとこれは残りのラインナップが心配になってきました。いやー、ちょっとこれ残念でしたけど、まあ、なんかこれ塗装しなかったらもうさらになんかちょっとかわいそうなので、ちょっと塗装します。そうですね、やっぱりまずはゴールドがこう足りてないのと、とここのとこだけですね、なんかシールっていうのも微妙なので、もう全部ガンダムゴールドで塗りますね。ちょっとこれは塗るとこが多いので大変かもしれないですね。これちょっと塗りました。ですね、塗装したら割とかっこよくなりました。このちょっと反射具合とかなんかいいですね。これせっかくなので、ここのちょっとこのしょぼいシールですね、これちょっと剥がして、いつものペイントマーカーのシルバーですね、塗って赤塗りますね。ちょっとこう塗ったらなんかだいぶかっこよくなりそうですよね。塗りました。だいぶ良くなったんですけど、あとここなんですけど、ここはですね、軟質素材なので、ここをペイントマーカーで塗ると乾かなくなってベタベタになってしまうので、ここはガンダムシルバーですね。これ塗りますね、ここ。塗りました。あとですね、ここの赤は粘ペンで塗りました。これでかなりかっこよくなりました。ただですね、残念ながら、後ろ側はこれですもんね。他の武器と並べるとこんな感じです。4コマ忍法刀と大体同じ大きさですね。それだったら4コマ忍法刀よりはパーツも色も多くていいですよね。次はハザードトリガーとフルフルラビットタンクボトルです。箱の裏はこんな感じです。出しました。
説明書はこんな感じです。まずハザードトリガーですね。パーツは4つです。まだこの裏側にハザードトリガーのスイッチですね。これを入れて、と蓋ですね、これをセットして、その状態で前をつけます。シールは6番までですね。わかりました。今回はですね、ちゃんと蓋がガシャポンと違ってちゃんとこっちまで行ってボタンが押せるっていうのはいいんですけど、まあ、裏ですね、まあ、裏がやっぱり肉抜きが結構あるのと、スイッチは1回押したら戻さないといけなくて、この蓋の上がですね、ないんですね、これなんか天井ガラ空きのなんかボロ家みたいなのありましたね、これ。というわけなので、せめて、まあ、スイッチ青ですもんね。このスイッチに塗ろうと思います。あと、ここがシルバーなので、ここ、いつものペイントマーカーのシルバーで塗りますね。塗りました。残念ながらですね、ここの間が、ペン先がちょっと届かなかったです。でも、せっかくなので、ここも、ここも、シルバーのペイントマーカーでちょっと塗ります。せっかくなのでですね、蓋のシールも剥がして塗りました。粘ペンの青を塗ってと粘ペンの水色をここに塗りました。かなり良くなったんじゃないかなと思います。それじゃあですね、ちょっとボタンを押してベルトドライバーにつけてみますね。これつけるときが差し込むんじゃなくて、ここに穴があるのでこれでくっつけるんですね。こんな感じになりました。そしたらですね、ラビットタンク、これをこれなんかつかない、よし、ちょっとセットして、これでハンドルを回せば、これでハザードフォームに変身できますね。次はフルフルラビットタンクボトルです。3パーツです。まずはこっちにこれつけて、でもう一個側にこれですね。残りのシールを貼ります。貼りました。で、本当はこれを振ってラビットかタンクか選ぶんですけど、それはガシャポンの時と同じでシールで再現です。例えばラビットにするんだったら、ここにラビットをと、この赤いランプですね、これ貼って引っ張って曲げて、ここのジョイントですね、ここに刺すんですよね。そしたらさっきのこれラビットタンク外してフルフルの方セットします。おお、まあ、でもここまでせっかく塗装したので、もうこの金と銀ですね、これもちょっと塗りますね。塗りました。今度はタンクのシールを貼ってます。じゃあですね、これをビートドライバーにセットします。おー、できました。これでタンクフォームに変身できます。ガシャポンと並べるとこんな感じです。まあ、これに関してはですね、この2つで300円なのでここはいいですよね。そしたら次はツインブレーカーです。箱の裏はこんな感じです。パーツはこんな感じです。説明書はこんな感じになってます。本体にパーツをセットしていくんですけど、ですね、とにかく薄いです。これ2ミリぐらいでしょうかね。やばいですね、これ。これにギアをセットして、で、これこの部分が一番奥になるようにセットして、そしたら先にシールを貼ったこのパーツをですねつけて、反対もですね、これカバーですね。あとはこれですね、ここにセットして、このリストバンドですね、これを通して完成です。残りのシールも貼りました。ギミックとしてはここのとこですね、ここがと連動して出てくるのがデラックスと同じでいいですね。
ちょっと手動ですね、これで。あとはですね、ドラゴンボトルをセットしたり、ドラゴンボールボトルをセットした黒ドラゴンですね、これを、あれ、ここかな、うん、セットできますけど、これだけめっちゃ飛び出てるんですけど、これはここはめっちゃ薄いんですけどね。あとはラビットアンクスパークリングを、あ、これちょっと塗装したかちょっと出にくくなった、おお、どうぞセットしてもいいですよね。よし、これもめっちゃ出てます。これちなみにガシャポン版と並べるとこんな感じです。ガシャポンはですね、ここをちょっと手動で出し入れしないといけないんですけど、造形とか、あの、塗装とかは良かったですよね。これは、まあ、ここが連動するのはいいんですけどね。ちょっと薄っぺらいんですよね。せめてですね、これもせっかくなので塗装しますね。いつものシルバーの粘ペンでも一気にもう、この辺バーって、全部ですね、もう、ガッて塗りますね、こことか。塗りました。あとですね、ガンダムゴールドでここ塗って、粘ペンの黒で、ちょっと、ペン先が太いので、ちょっと、まあ、塗れる範囲でちょっと塗りました。とりあえずですね、まあ、色に関しては割と良くなったんじゃないかなと思います。ビートクローザーと並べると、こんな感じです。いやー、それにしても、スクラッシュドライバーがあったら良かったですよね。もし、スクラッシュドライバーが出たら、スクラッシュドライバーが1個で、もう1個が、ドラゴンとロボットのスクラッシュゼリーと、クロコダイルクラックフルボトルとか、そういうラインナップになりそうですよね。全部並べると、こんな感じです。いやー、今回もなかなか肉抜き多めでしたね。やっぱりちっちゃくするんだったら、裏側ちゃんと作ってほしいですよね。エグゼードの時みたいに、まあ、大きいから、裏側がないとかだったらわかるんですけど、まあ、これ、全体的にちっちゃいですからね。まあ、ちっちゃいんだったらやっぱりちゃんと裏側も作ってほしいですよね。というわけで、ラクラクモデラーフォースで遊んでみたでした。最後まで見てくれてありがとうございます。いろんなおもちゃで遊んだ動画を毎日アップしているので、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。